コーヒーに始まりね、コーヒーで終わりということでね、ここでね、締めたいと思います。長いことね、見てもらってありがとうございました。またね、いろいろ企画考えますので、企画というほどでもないですけどね、ありのままのキャンプ姿ですけども、またよろしくお願いします。バイバーイ。